何者なんだ貴様は。ロールローゼ南区ダーパー村出身サシャ・ブラウスです。サシャ・ブラウス、貴様が右手に持っているものは何だ。ふかした芋です。調理場にちょうど頃合いのものがあったのでつい。貴様盗んだのか。なぜだ。なぜ今芋を食べ出した。冷めてしまっては元も子もないので今食べるべきだと判断しました。いや、わからないな。